もこんにちは、堀の橋です。今日ですね、浅草にやってきました。じゃじゃーん、ほらほら見て見て、隅田川屋形船スカイツリーというような浅草ということで、僕も何を思ったか、こんなチャラい格好で来ちゃいましたいやね、なんかもう9月に入ってさ、夏が終わりっていう時にやっぱりね、気分を明るくするにはね、格好から入った方がいいかなというところで、 Stay hungry, stay foolish、 お腹を空かせということでやってまいります。というわけで今日行くのはですね、ハンバーガー、すいません、100日ハンバーガー生活中なんで、ちょっとね、いろいろ巡ってるんですけれども、浅草ならではのね、ある食材が入った珍しいハンバーガーがあるっていうことなので、今日はそちら、マクレーンさんに突撃してまいります。行っちゃうよ。いや、なんか店内かわいいね、これね。すごい、小物系もね、たくさん置いてあったりとかして、雰囲気作りが可愛らしくて、しかもね、なんか隅田川沿いだから、ちょっとのんびりとしたね、なんか空気感があっていいよね。浅草に来て、こういった雰囲気でハンバーガー食べると、ちょっと粋な感じかもしれない。浅草に来たら、なんかこう、和風のもの食べちゃうじゃないですか、はいはい、すごい楽しみです。なんかね、もともとやっぱ浅草って外国人観光客さん多かったからか、意外とね、昔ながらの和のものもありつつ、海外のちょっとトレンド感のあるような食べ物もどんどん出てきてるんだよね。でもこの隅田川沿いで以前ね、朝食食べたことあるんだけど、そこもニューヨークのブルックリンに行ったかのような開放感のある、天高のある空間で、おしゃれなアボカドトーストを朝から食べたりとかね、そういうお店もね、チェックできるっていうのがね、浅草のいいところかもしれないね。出てきました。これがね、天ぷらバーガー、すごいよね。浅草だからこそ、なんかね、天ぷら入っちゃったんだよね。かき揚げが中に入ったバーガーなんだけど、このバンズの上にはレタス、トマト、そしてね、肉肉しいパティ、その上にかき揚げがドカンとなっちゃったよね。天ぷら入れるハンバーガーみたいなの初めてかもしれないね。メンチカツとかね、そういうなんか違った揚げ物あっても、日本ならではの天ぷら、いろいろアメリカンなハンバーガーとかあったりするってね、ワクワク、肉肉しちゃうね早く食べろってこれをドーン、いつものドーン。うわ、すげえじゃあ早速いただきます。全然ある、なんか意外に合うよ。うまっ。もともとのハンバーガー自体がすごい美味しくて完成度が高いんだけど、そこにカリッカリなクリスピーなかき揚げ、これがね、食感の楽しさを演出してくれるし、さらにかき揚げにかけられたちょっとだし感のある和風ソース、それがね、なんか新しい世界を見せてくれる。思わず、つぶらな瞳も見開いちゃったから。うまっ。このかき揚げもさ、ニンニンとかネギとかいろいろ具沢山でね、さらにもカリッとした中はトロッとしてるわけよ。だからこそ最初こうカリッとした食感楽しさあるんだけど、荒々しいビーフパティ、そこにトロッとした中の部分がね、ソースのように絡み合ってくるんだよね。これ新しい発見だな。食べかけで申し訳ないんだけどね、こんな風にね、上にかき揚げが入ってるんだけどさ、これがね、ビーフパティと一体化するわけですよ。新しい。浅草だから天ぷらって飛び道具なのかなと思ったら、しっかり美味しいね。天ぷらとね、ポテトで気分も揚げ揚げ揚げ物だからね。ハンバーガーに揚げ物って結構重くなるのかなって思ったんですけど、ソースみたいだったらそんなになんか重くならなそうですね。全く重さ感じないね。でもね、やっぱりこの出汁感のある和風ソースかけられてるからかな。そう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 ね、頼んだ忍者照り焼きエッグバーガー、浅草だからね、忍者っていう名前が付けられた和のね、照り焼きソースを使ってるハンバーガーってことなんだけど、あとじゃあ、いつもの食レポお願いします。毎回緊張します。めちゃくちゃさ、しっかり話すからさ、なんかこっちが言いづらくなってきた。先生先生、おいしそう。テリヤキソースですね。めっちゃ輝いてるのこれね。うわー、めっちゃください。いただきます。
そのテリヤキソースがあんまり甘くないんですよ。そうなの。甘いイメージあるけどね、テリヤキ。しょっぱい方が強いソースで、卵と相性がすごくいいです。食が進むというか、バンズもしっかりしてるので、パテのところ結構ソースがしっかり入ってるんですけど、バランスが良くてめちゃくちゃ美味しいです。全体的にね、バランスがいいよね。はい。どうですか、忍者テリヤキエッグバーガー食べて、忍者な気分になりましたか？いやもうこれからさっそと2軒目まで忍者のように駆け抜けましょう。タシさん、さっき私のやつ取りながら食べてましたもんね。器用だなって思う。こうやって取りながら食べて。ごちそうさま。美味しかったですね。美味しかったです。照り焼きどうだった？いや本当になんかすごい食べたことないような照り焼き味で、パンともすっごく相性が良くて、甘くないですね。はい、美味しかったです。それはもうご飯が進むならぬパンが進むようなね、味付けだったのかなと思いますけれども、じゃあ今回も行っちゃいますか。はい、ハッシーさん、こちらのお店なんでブリシャスでしたか？こちらはですね、ハチデブリシャス。いやー美味しかった。もうね、あのオリジナリティっていう面ではね、キューデブリシャスって言ってもいいかもしれないけどね、まさかのやっぱりあのかき揚げ、あれがあんなにもハンバーガー合うと思わなかった。これはぜひね、皆さん騙されたと思って一回ね食べていただければと思います。そんなマクレーンさんね、天ぷらバーガー食べれば誰もがマクレーン叫んじゃうこと間違いなし。というわけでまたね、僕はしごするので次のお店でお会いしましょう。レブはナイスでーす。トロトロなんだよ。